20分発マックス5時348号東京行きです。この電車は燕三条、長岡、一番前が急行車、
高崎に到着いたします。14番線に到着いたします。お出口はターミナルで右側です。車内に忘れ物をなっていますよう棚のや座席の周りなど今一度立ち止めます。例題をお願いします。本庄早稲田熊谷に停まります谷川416号東京行きは降りましたホームの向かい側13番線から22時10分。北陸新幹線浅間633号長野行きはホーム変わりまして12番線から23時です。高崎で1号車から8号車各スタミナごと連携作業を行います。連結作業が終わるまでドアは開きませんのでご注意ください。なお作業の際大きく揺れるものがございます。十分お気をつけください。
ューシャトルはお乗り換え。お降りのお客様はお忘れ物のないようお支度ください。停車の際、触れることがあります。階段付近にお立ちのお客様はお近くの手すりにおつかまりください。大宮の次は上野に停まります。Ladies and gentlemen, we will soon introduce the first All-Mia. Passengers changing to the Tohoku Shinkansen, the Keiji Tohoku Line, Utsunomiya Line, Saikyo Line, the Kawagoe Line, the Tobu Urban Park Line, and the new shuttle. Please transfer at this station. The stop after All-Mia will be Ueno. ご乗車ありがとうございました。まもなく大宮に到着いたします。13番線に到着いたします。お出口は右側です。車内の安全の高い線路、棚の上は座席の周りなど避難中だそうです。東北新幹線ご利用のお客様はホーム変わりまし17番線をお扱い。山口号223号仙台行き最終列車2番22時10分。夏の277号ラッシュのまでに22時26分、こちらの17番線が発車いたします。
終点東京に到着いたします。22番線に到着いたします。お出口は変わりまして左側です。車内に忘れ物をなさいませんよう、棚のや座席の周りなど今一度お出しのみください。ただいま東京駅ではエレベーター設置工事を行っておりますため、階段と通路の一部が狭くなっている場所がございます。その際、一度お気をつけください。車内での携帯電話やスマートフォン、乗車券類などの忘れ物が大変多くなっております。座席の周りや窓枠など今一度お確かめください。本日も JR 東日本上越新幹線をご利用くださいましてありがとうございました。